皆さんおはようございます。ペンジ満載です。よかったらチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。今日はひらがなのねですね、説明をしていきます。まず頭の高さ、こことここ揃えてくださいね。でしょうか。で、足元はだいたいこんな感じになりますね。でしょうか。ここが一番低くて、次にここですね。はい、だいたい狙いとしてはこれぐらいな感じでいいと思います。で、ここの最初の角度ですね、少しふっくらと斜めに書いております。ここはだいたい和と同じくらいでいいと思います。いいですかね。で、和はここ結構はみ出しても大丈夫ですが、ねとれはあまりここはみ出さない方がいいかもしれないですね。好みですけど、いいでしょうか。ここの位置で、ここの位置がねが一番低い位置になります。和が一番高い、次にれ、次にねですね。一番低い位置まで持ってってください。で、この位置は上のこの横の位置よりも少し左に出してくださいね。それでは一画目ですね。ふっくらと降りていって一番低い位置で、直線的に上がって右上がりで、あまり越えずに方向転換していきます。で、ここの方向のこのライン取りですね、ライン取りはレと一緒ですね。下の方向に行って左の方に行ってまた下の方に下がってくるというような感じで、こういう S 字で行ってください。いいでしょうか。で、右と左と字が多少隙間があるのとないのとありますが、これは好みでどちらでも結構です。ライン取りとしては同じ方向ですね。この曲線も同じような感じなので、全く同じ道を通って行っても大丈夫です。で、ここですね、左側の高さと大体同じぐらいで、こちらもカックンと尖らせていってもいいですし、少し丸くしてもどちらでも好みで変えてください。高さが大体同じ位置を狙っていきます。で、ふっくらと下に降りていって、この回る位置ですね、ここの回る位置がここの高さでは一番高い位置になります。こちらよりも高い、いいですかね。で、これもなんとなく回らずに左上に行くような感じで、で、右肩下がりに降りるというような感じで、こちらがだいぶ極端に書いてありますね。こちらが自然だと思いますが、こういうイメージで書いてもらって、結果的にこれぐらいになるというような感じになるといいと思います。いいですかね。この丸くなったところ、丸まったところよりもここは下に下がるというような感じですね。この位置関係、またこのライン取り、しっかり覚えてくださいね。で、何度も書いてみるとだんだん上手になりますので、やってみてください。チャンネル登録お願いします。リクエストありましたらお願いします。それでは素敵な一日をお過ごしください。さよなら、さよなら、さよなら。